ご乗車ありがとうございます。阪急方面、阪急大阪梅田行きの特急です。次は高速神戸ハーバーランド前です。阪神線はお乗り換えです。出口は右側に変わります。高速神戸ハーバーランド前です。阪神線は向かい側2番乗り場へお越しください。この電車は阪急方面です。右側の扉が開きます。ご注意ください。高速神戸です。この電車は阪急方面です。お乗り間違いのないようご注意ください。元町、甲子園、尼崎方面の阪神線は向かい側2番乗り場へお越しください。発車までしばらくお待ちください。1番乗り場から阪急梅田行き特急発車いたします。お待たせしました。阪急大阪梅田行き特急ただいま発車します。花熊です。左側の扉が開きます。ご注意ください。
ライナー神戸市営地下鉄線北新急行方面は乗り換えです。この電車は特急大阪梅田行きです。次は岡本に停まります。六甲芦屋川方面の各駅停車は向かい側3番ホームの電車にお乗り換えです。右側の扉が開きます。通りお乗り換えの際、車内にお忘れ物ないようご注意ください。ご乗車ありがとうございました。阪急三宮です。お降りの際は足元にご注意ください。ご乗車ありがとうございました。神戸三宮です。車内にお忘れ物ないようご注意ください。4番ホームに到着の電車は先発特急大阪梅田行きです。停車駅は岡本、宿川、西宮北口、重曹です。4番ホーム特急大阪梅田行き扉が閉まります。ご注意ください。皆様のご協力をお願いします。お待たせしました。本日も阪急電鉄をご利用いただきましてありがとうございます。特急大阪梅田行きです。停車駅は岡本、宿川、西宮北口、重曹です。工場園方面が宿川で、宝塚今津方面が西宮北口で、京都方面が重曹で乗り換えです。次は岡本です。岡本の次は宿川に停まります。出口は左側に変わります。次は岡本です。お客様にお願いします。車内の駅で持ち主不明の荷物がありましたら、触らずに乗務員または駅係員までお知らせください。
宿川に停まります。足上側へは着きました同じホームでしばらくお待ちください。左側の扉が開きます。ご注意ください。岡本です。扉が閉まります。ご注意ください。次は宿川です。東洋園方面がお乗り換えです。宿川の次は西宮北口に停まります。次は宿川です。
まで宿川です。紅葉園方面はお乗り換えです。次は西宮北口に停まります。通りお乗り換えの際、車内にお忘れ物ないようご注意ください。宿川です。扉が閉まります。ご注意ください。次は西宮北口、阪急西宮ガーデンズ前です。宝塚今津方面はお乗り換えです。西宮北口の次は重曹に停まります。塚口相馬方面はお乗り換えです。次は西宮北口です。宝塚今津方面はお乗り換えです。宝塚方面は6号線、7号線、今津方面は5号線へお越しください。次は重曹に停まります。次は重曹に停まります。塚口友田方面の各駅停車はお乗り換えです。左側の扉が開きます。通りお乗り換えの際、車内にお忘れ物ないようご注意ください。ご乗車ありがとうございました。西宮北口です。車内にお忘れ物ないようお降りください。扉が閉まります。ご注意ください。
橋美濃方面は3号線へお越しください。次は大阪梅田終点です。左側の扉が開きます。通りを乗り換えの際、車内にお忘れ物ないようご注意ください。ご乗車ありがとうございました。重曹です。重曹です。車内にお忘れ物ないようお降りください。次は大阪梅田終点です。扉が閉まります。ご注意ください。皆様、まもなく神戸三宮方面へ向かう電車が到着します。危険ですので、黄色い線の内側にお下がりください。次は大阪梅田終点です。車内にお忘れ物ないようご注意ください。出口は右側に通ります。次は大阪梅田終点です。本日も阪急電鉄をご利用いただきましてありがとうございました。大阪梅田終点です。この電車はこれまで当駅止まりです。車内にお忘れ物ないよう右側へお降りください。ご乗車ありがとうございました。大阪梅田終点です。